っぱりすごいよく燃えて焚き火台選びのポイントの一つではありますね。村子がブランドを始めたぐらいからの付き合いですごいの出したなと思って、ででも実際に使い始めたらやっぱりすごいよく燃えて、火床がメッシュなんで長時間やってもここに炭にならないでちゃんと灰までちゃんと燃えてくれるんで、すごい優秀だなと思ってます。向こうのご厚意で焚き火マイスターっていうのを刻印させてもらって、本当折りたたみ傘ぐらいのサイズに収納できるんで、ソロで行く時とかはこっちを持ってきます。機能性はもちろんなんですけど、やっぱり見た目っていうか、これもやっぱりなんだろうみたいな感じになるんで、見た目じゃないですか。あまり見たことない形ですし、やっぱりすごい考えられてて、焚き火してこっち側から風が来るとするじゃないですか。そしたらこれを動かすことによって風をシャットアウトして、これがもう風防代わりにもなるんで、あと熱が反射してすごいあったかくなるんで、ブランドコンセプトとしては砂浜とかでやるっていう、サーファーの人たちが海から上がってきた後に暖を取るために焚き火をするための焚き火台のような感じですね。今っていろんな焚き火台出てると思うんですけど、見たことあるなっていう焚き火台が多い中、見たことない形でもうすぐそのブランド側に問い合わせしてすぐ試しました。だからもう本当にできれば焚き火台を2台持ってって調理と焚き火は分けた方が焚き火台にもいいですし、料理をするときは使いますし、2人以上で焚き火を囲むときはもうこれですね。60あるのかな、火床が。要は薪を燃やして炭を燃やして同時に、であとこんだけ火床が大きいんで、料理作って逃がしたい時ってあるじゃないですか。こういうとこに置くよりもこの中で完結できるんですごい便利です。これの下にさっきのダブルでやればなおさらその下に燃えることはないんで、収納結構かなりちっちゃくなります。普通に背負えるぐらいで、軽さも相当軽いんで、このサイズの割にはコンパクトになります。火床がフラットなんでやっぱり薪を組みやすいっていう、要はすり鉢状とかって結構組みにくいと思うんですけど、やっぱりフラットであることによって薪が簡単に組めるんで、それも焚き火台選びのポイントの一つではありますね。探してたらこの鉄板っていうのが出てきたんで、実際に購入して使ったらすごい使いやすいんで、手斧って本当パワーで割るんですけど、このナタの場合はヘッドが重いんで遠心力も加わって本当割りやすいです。これ1本でフェザースティックもできるんで、大体これは結構太い薪とかを割りますね。あとやっぱり市販されてる薪を結構太いじゃないですか。それをいきなり燃やすのはやっぱり大変なんで、絶対細くするためにこういうのが必要になってきます。そのビジュアル的にはちょっとやぼったいですけど、やっぱりこの使い勝手の良さはお墨付きです。要はファイヤースターターって言われてるやつです。要は現代版の火打ち石。ここに返しがあって、返しがあることによってそこまで力を入れなくてもこういう火花はいろんなものによっては本当力を入れて、あと角度が結構大事なんですけど、やっぱり人とかに教える機会が多くて、やっぱりなかなかできない人が多いんですけど、これはもう誰でもすぐできるんで、やっと本当にいいのに会えましたね。これを使い切るには多分1万回ぐらいやらないと多分なくならないと思うんで、とりあえず1個買えばもう一生使えます。簡単に言っちゃえば小型の消火器です。
お守り代わりに持っていくようにはしてます。やっぱりバケツに水を汲んで置いとくとか、そういうのもあるんですけど、やっぱり面倒くさいですし、でこれだったら本当に持ち運びも楽ですし、ワンプッシュっていうか押せばそのまますぐ出てくるんでいいです。知ったのがアウトドアコーナーになんとなくこれが置いてあって超便利と思って、結局火起こしをするのっていうのは結構簡単じゃないですか。やっぱり火を消すのってすごい難しいんで、そうするとこれが1本あるといいです。であといいのが焚き火台にそのままやっちゃっても焚き火台を傷める心配がないので、普通に天ぷら火災とかもうその初期消火に有効なものなんで、家に1本あるだけで、その万が一の時にはすごい役立つと思います。今は焚き火台を買うんだったらこういうその焚き火シートは必須アイテムっていう感じで、やっぱりいろいろ試したんですけど、これが一番良かったです。こうやってめくったらここが焦げてるってことがあると思うんですけど、これは本当になくて、この中にアルミニウムが入ってて、アルミニウムって熱を放射するんで、要は熱が下に行っても熱を逃がしてくれるっていう、すごい合理的なシートです。前から使ってましたね。めっちゃ定番です。バトニングとかフェザースティック作ったりとか、初めの頃はもうこれで調理とかもしてました。1本あればっていう。若干刃こぼれしますけど、かなり雑に扱ってこの程度の刃こぼれなんですごいっていうのは思います。あとケースがしっかりしてるかなっていう、ちゃんとカチッとはまるんで、バッグの中入れといてもこれが取れることはないんで、安全性もバッチリだと思います。125年モデルっていう、いやせっかくなんで記念モデルの方がいいかなと思って。基本はこの中に薪を入れて持ち運ぶっていうあれなんですけど、僕はもうこの中に焚き火周りの道具を全部入れて使ってます。下がターポリンなんで、結構キャンプ場とかって地面濡れてること多いじゃないですか。なんでもう気軽にポンと置いて肩掛けできるんで、ある程度重たくても駐車場からサイトまでこうやって肩にかけられるとやっぱり楽ですよね。薪バッグって売られてても本当自由にみんな使っていいと思いますし、この中にカトラリーとか全部入れても全然いいですし、こうやっとけば若干この蓋代わりにもなるんで、急な雨とかでも結構対応はできます。本当は地面の上とかでもできるんですけど、叩いていくと潜ってっちゃったりするんで、こういう1枚あると、要は叩いた衝撃でまた下からも力が加わるんで割りやすくはなります。広葉樹の合板らしくて、僕は多分相当打ち込んでるんでケバケバになってますけど、耐久性もあります。普通に鍋敷きとかとしても使えるんで、用途がいろいろあるんでいいのかなと思います。